イケメン入りまーす。どうも、超絶イケメンです。はい、ということでね、まあ、最近ね、なんかその芸能界も YouTube 界も、まあ、何かとね、アンチに対してさ、その裁判とか訴えとか、そういうなんか、まあ言葉はちらほら聞くようになりましたね。うん。まあ、木村花さんのね、一件だと思うんですけど、まあかなりこれがね、大きな影響を与えてますね。まあいいんじゃないですか。これまでやっぱ有名人とかって、まあその、サンドバッグ状態。うん。まあアンチコメントとか、まあアンチ活動、まあ、ブサイクとかブスとか、死ね殺すとかさ、その、なんていうんだろう。幼稚園児が、幼稚園の先生にさ、こういうこと言っちゃダメよ、みたいなことを、ね、言われそうなことを平気でその、有名人とかにさ、その、まあ、匿名性をね、利用してさ、言いまくってたのが、まあ原因なんだけど、まあそういうことに関してなんだろう、法的処置をね、取りやすくなると。うん。まあその、そういうアンチたちが捕まりやすくなるのはまあいいとは思うんだけど、ただ、これだけはちょっと言ってんだけどさ、逆にさ、その配信者もさ、気をつけなきゃダメだよね。うん。まあ何が言いたいのかっていうと、最初からね、叩かれるような動画出すなってことだよね。うん。例えば俺がさ、目玉焼きを1000個焼いて、食べずにね、便所に全部流してみたっていう動画を出すとすんじゃん。まあ当然叩かれるじゃん。まあふざけんだと。何やってんだと、非常識だろと言われるじゃん。それに対して俺がさ、アンチコメントだ、誹謗中傷だ、訴える裁判だ、わいわいってやったらさ、人間性疑われんじゃん。お前当たり前だろってことが通んねえとさ、うん、何かにつけて、名誉毀損だ、訴える、わいわいってさ、やったらほんと、人間性を疑われて自分が損すんだよね。自分の株落とすから。うん。だからね、動画を出す前にさ、この動画出したらどうなるかな、叩かれるかなとか、そう考えて、配信者も出さないと、うん。何かにつけて、裁判で訴える、わいわいってやったら、ほんとこいつめんどくせえ、やべえやつだな。いや、もう関わんないようにしようみたいな感じでな、腫れ物みたいなね、痛い子みたいになっちゃうから、配信者も気をつける。うん、もう変なとこは出さない。もう。うん。出したかったら叩かれる覚悟で出す。うん。っていう感じですね。うん。見てるリスナーも気をつける。で、動画を出す配信者も気をつける。共に気をつける。うん、共に歩み寄る。はい。これが大事だと思います。はい。ということでね、イケメン帰ります。じゃあな、シュッ。